はい、木の美生三目です。これはヒノキの一枚板になります。岩手県の、原木市場で仕入れたものですね。戦後に植林されたヒノキの原木は結構ね、岩手県にもあって成長してね、だいぶこう太いね、原木も原木市場では見られるようになってきたんですね。まあ、これもその中の一本で、木曽ヒノキとかね、そういうのに比べるとまだまだね、芽摘みもまだ甘いんですけど、だけどまあ岩手県のヒノキの中ではだいぶね、植林された中ではね、少しずつこう大きなヒノキ、そしてこれなんかもそうだけど、少しずつ赤みの張った芽摘みのね、良い原木もなんかこうちらほらね、目にするようになってきたので、いろいろこう楽しみなね、ヒノキの原木も少しずつ増えてきたなという感じですね。サイズの方がですね、長さが2170あります。そして、1月末なんですかね、端のところが410ですね。で、大体同じくらいのところで来て、真ん中のあたりが440あります。そして少しでこうボコッとこう広くなったところがあって、あとこのあたりですね、この辺がこの板の一番広いところで530あります。そしてまた少しこうね、狭くなって、この一番元口の、狭いところで450ですね。そして厚みが50ミリになります。キッチンカウンターとかね、カフェカウンターなんかには、まあ、ちょうどいいくらい の奥行きかなと思います。赤みもあって、で節がね、ところどころにあって、この辺なんかもそうだけど、やっぱりこう節の周りが少しね、動きがあって、この辺なんかね、楽しみですね。こういったところもそうですね。耳がね、もともと皮がね、しっかりついてたんだけど、まあ、それも綺麗に剥がれ落ちて、綺麗な綿皮が出てる耳付きの板かなと思いますね。こっちもそうですね。虫食いなんかもね、ちょっとありながらだけど、甘皮が少し残りながら、こっちなんかまたかっこいい感じの渋いね、耳の仕上がりになってて、この大面のこの明るい白とね、また全然違って、オイルでね、またどういう風な感じになるのか、すごい楽しみですね。節もね、綺麗な生き節というか、ちょっとね、やっぱ朽ちたところもありながらだけど、まあ、その辺はこうパテでね、いい感じでね、パテ埋めもできてるかなと思いますね。この辺なんかもね、全部平らにはなってて、パテ埋めされてて、雰囲気的にはすごくね、いい、バランスいい感じ、節も入ってるし、形も面白いし、なかなかね、いい一枚板になったんじゃないかなと思います。それではね、オイルの方を塗っていきましょう。まずは反対にして木裏から塗っていきます。木裏もなかなかね、いい色になって、白谷にね、青シミが結構乗ってるんだけど、なんかその辺もこうちょっと錆びた感じでね、なかなかそれはそれでこう、まあ、好き嫌いはあるにせよ、面白いところかなと思いますね。この辺もいい感じですね。まあ、節は、まあ、ある程度ね、乗って、まあ、ここもパテ埋めしてるところもあったりするんですけど、
そうですね、一箇所ね、ここはこういうふうな感じで枝節なんですかね、節が抜けたというか朽ちてしまったところですね。表面だけねちょっとこうパテで留めてるふうな感じになってて、木裏を表に使うっていうふうな感じでも、ここはここでまたなんかこう鑑賞ポイントになるし、なんか面白いのかなと思いますね。でこちらもさっきの抜けた節が抜けずに生き節でね、残ってるこう枝節がこんな感じなんでしょうね。この辺もなんかこちらと向こうのこう抜け落ちたところが対比で面白いですね。もともとはねこういう風なものだったんでしょうね。若干まあ清表よりはね木裏の方が広く使えるし、見た目もそんなにこっちはこっちで、まあ、少し芯にはね近づいては来てるんだけど、その分ちょっと広めに使えるし、見た目もなんか面白いですよね。こちら側を表面に使うっていうのもありかなと思いますね。なかなか木裏も、仕上がりよくいい感じでね仕上がったかなと思います。木裏の方はね以上になります。あとはまたね引き続き、また反対にして今度はね木表を塗っていきましょう。耳の雰囲気もこう見て取れるので、やっぱり木裏とはねだいぶまた印象が違うのかなと思いますね。そしてそうですね、まあこの節のね周りのところの赤みとね、この動きのある見た目の木目がね面白いなと思うし、本来だとねあまりいいとは言われないこの白田のこの青しみなんかもこういう風にね乗っかってるんだけど、好みにねよるのかなと思うけど、これはこれでやっぱりこう自然の醍醐味のね一つなのかなという風に思いますね。
なんかこういろんなグラデーション、赤のね、淡いところとそして白田があって、その中にこの青のねちょっとこうくすんだ青からねこの緑がかった感じのね、まあ、本当にこうねカビの色ではあるんだけど、まあ、そういう風なところも楽しめるかなと思いますね。こちら側の耳はあの同じような感じでね、これも結構甘皮が少しね残った感じで結構渋くね映ってて、なかなかこれはこれで面白いですね。こちら側の方はね、ここにこうあのストレートカットになってこう切り落とされたところの、小刃もこう節の跡がこう見えたりとか、あとは、向こうにあった反対側の耳のような感じでね、甘皮も少し乗ってるんだけど、ちょっとそれがこう、ね、甘皮が少し剥がれたようなところがなんかこう少しまだらな感じだけど、ここがまたすごいかっこよくて、なんか本当にこうね錆びた感じのこの雰囲気がいいですね。でここが木裏のところの朽ちたね、枝節のところなんだけど、これもこちらからだとこういう風な感じのね、まあ、やっぱちょっとこうアクセントに見える形も面白いねところだし、すごく鑑賞ポイントかなと思いますね。こんな感じで耳の部分がね甘皮が残って、グラインダーでどんどんね削ってしまうのは簡単なんだけど、やっぱこの辺のこう残しながらね、もしかしたら使ってるうちに少しずつこの甘皮がね、手で触ったりとかしてね、だんだんこの茶色からね、少しずつ甘皮が剥がれてこの白いところがね目立ってくるようになってくるのかなとも思うんだけど、まあ、そういう過程を楽しむこともできるし、本当にこう自然を感じられる一枚になったんじゃないかなと思います。カウンターにねすごくいいかなと思います。シンボリックなね一枚として、やっぱりこうお部屋に入ってきたりとか、その空間にこの一枚があると自然とこうね人の目線が集まるような象徴的なね一枚になるんじゃないかなと思います。岩手県産のヒノキの一枚とねオイルで仕上げました。塗装されてない状態と、オイルで塗るとね本当こう絶妙なこう色の加減とかその辺がグッとね引き立って、本当にこう唯一無二なねオンリーワンな感じの一枚板にね仕上がったなと思いますね。はい、いい感じで仕上がりました。ご視聴ありがとうございます。